ご視聴ありがとうございます。ちひろでございます。今回もね、シムズ4の、続きの方を、やっていきましょうと、いうところでございます。まあね、前回まで、まあ、ね、こちらのウィリアムズ家の方でね、ちょっとゲームを、まあ、やっていたんですけれども、ちょっとね、今回はお隣の、ボールドウィン、ね、エドワードとエミリーちゃんの、兄弟ですね、まあ、ちょっとこちらの方でちょっとウィリアムズ家と関わっていくと、まあ、いう形をちょっと取っていこうかなと、思っております。まあなんだろうな、ちょっとね今私のねちょっとマップ見てみましょうか。ワールド管理、まあ今ね私の、ニュークレストという、町にはですね、まあね今からやるっていこうというボールドウィンね、ボールドウィン一家、そしてウィリアムズ兄弟のね、私がまあメインとして使っているね2人、と、まあこちらにねマチルダさん、マチルダワインバーグさん、今一人でね、なんだっけな、作家さん、小説じゃないな、なんかまあ作家さんかな、まあ、本を書いて、それを売って、まあ、印税でお金をね、稼いでいくというスタイルで、かなりのお金持ちなんですよ。一番ちっちゃい家なんですけれどもね。で、ちょっと今後ね、まあ、ちょっと隣に、またね、一人、アラン・マクドーウェルって名前だったかな、っていう、これ、オタクのちょっと、なんかこう、なんだろう、e スポーツをやらせていこうかなと、思うキャラクターをちょっと、作ってあると。まあ今後はねこの4世帯で、まあ もしかしたらもうちょっと増えていくかもしれませんけれども、まあ今ある世帯でね、まあちょっとなんか移り変わりながら、まあちょっとこの町のなんだろうな行く末っていうものをちょっと皆さんと、まあ、見守っていくと、まあいう形をとってちょっとやっていこうかなと、思っています。というわけでね、今日はちょっとこのボールドウィン、ね、一番敷地面積の多い、まあ、40×30 の、こちらの家族でちょっとやっていこうかなと、思っております。もういい時間だな。ちょっと待って、もうみんな起きてるね多分。いや寝てるな、まだ。エミリーちゃん以外寝てますね。あ、起きてきた起きてきた。エミリーは今日は日曜だから、学校休みだね。学校休み。あ、これは、ええともなった。A 評価の小学生。ね、頑張ってる。まずは朝ごはん、食べていこうと。あれじゃない、残り物あるんだけどな。それを取っていってくれないんだよね。まあいいんだけどさ。まあ3つ残ってる。これが悪くなる前にこれを食べたい。あ、どうも降りてきた。ちょっと待って。一回待って。はい。エドのステータスは、まあ、お腹減っててちょっとトイレ行きたいと。エミリーちゃんは。エミリーちゃんも似たようなもんだね。エドはじゃあ残り物を取らせて。エミリーちゃんと朝ごはん食べる。いい兄弟だ、この二人。ポーサー、ビューリスターズ。ハ、シュークス、トーキニューモン。エドはね、絵描きさんなんです。でも結構もういい感じの、ところまで育ってきていると。高名なイラストレーターってとこまで来ましたね。まあ、時給が280シモーリオン。で、まあちょっとね、労働時間が極端に少ないんですわ、絵描きって。週に3、3日だけ。で、しかも5時間しか働かない。まあ絵描きなんてそんなもんなのかもしれないね。絵描きってまあだからね、こうやって、なんだろうな、まあどっかにね、出張って仕事をしてくるっていうよりも、家でまあ絵を描いて、その絵を売って、まあ生計を立てていくという形なんで、まあね、休みが多い。
からって別に休み、ね、フルで休めるわけじゃなくて、まあ、仕事はね、ちゃんと家でもすると、ちょっと汚れてるな、シンクが、アラホ。エミリーはもうちょっと自由に遊ばせとこうかな、今日は。ちょっと待ってね。ゲームオプション、オーディオ、音楽か。音楽のボリュームは下げれないのかな？あ、できるか。ちょっとね、これを下げておきたい。うん、著作権にかかる音楽あるっぽいんですよ、うん。なのでね、オブジェクトの方がこれだ。こっちだった。25ぐらいにしよう。これだったらこっちは100でいいや。はい。あ、だいぶ静かになったね。じゃあ、エドはせっかくの日曜ですからね。とはいえ、ちょっと1枚ぐらいは絵を完成させておきたい感じです。ちょっとこれ洗ったら、絵を描こうか。これ面白くてね、これ模写するってやるとね、模写をするってやると、これ面白いから見ててくださいね。うん。これね、自分で何を書くか決めれるの、この自分の見えてるものね。面白いでしょ？うん。だから、お気に入りのシムを、まあ、連れてきて、ちょっとモデルになってもらうみたいなことも、まあ、できるわけですよ。ちょっとこのひまわりを、書いてみましょうか。ね、ひまわり書いてるでしょ、このひまわり。いやもうかなりの、おお、もうできた。これが素晴らしい作品。見てください、1553シモリオンで売れるの、これが。すごいでしょ。こんなちょっと1枚書かせただけでこんなに稼ぐんですよ、こいつ。これを売ると。で、これね、傑作みたいなやつができるとね、まあ、中にはね、5センチ近いシモオリオンで売れる絵を描くんですよ。で、やっぱね、得意不得意があるのか知らないんですけど、うん、まあ、エドはね、基本的にはこの、抽象画、うん、でも描かせると結構な傑作を生み出す。うん、他のはね、まあ、出ても、そんなに高い値がつかないんですよ、なぜか知らんけど。抽象画がなぜか知らんけど、得意なんですよ。わけわからない絵を描かせたらもう江戸はもう右に出るもんがない、うん。そんな感じでございます。そしてね、これ、私実はね、まぁ、ちょっと、面白い顔してるけども、まあ、エミリーを、うん、ね、モデルにして、うん、まあ模写をしてみた。あと、レベッカが遊びに来た時に、ちょっとレベッカがずっと江戸に話しかけてるからいいなと思って、うん、被写体になってもらったと。いいね。愛する二人の女性をここに飾って、ね、自分で描いて絵を飾ると。いいですね。今日中にね、もうレベッカとちょっと交際するみたいな形にならないかなと。うん、というわけでね、まあ絵を描いたので、一枚ね。早速ちょっとレベッカに連絡してみないかと。うん、その前にトイレ行かせてくれ。どうしようかな、どっかにデートに行ってみたいな感じにしましょうか。うん、どうしようかな、レベッカに電話、うん、電話で話すじゃないな。今いる場所で遊ぼうと、とりあえず誘ってみよう。ちょっとうちに来ない？レベッカ、うちに来ないか。レベッカでも日曜休みじゃなくて仕事だった気がするんだよな。
いや違うな、日月が休みだった気がするな。あ、来るって。来るよ、レベッカが。隣だから。来た来た来た。で、もういきなりファーストキスここでもできちゃうんだけど、ちょっとやっぱりね、ちょっとムーディーなところに遊びに行こうとさぞ。なんだなんだ、一回座ったぞ。レベッカと今日はちょっとね、エミリーとジェイコは申し訳ないけど留守番。ごめんねエミリーちゃん。よし出かけよう。さあどうしようかな。まあとにかくどこか。ジム、図書館、ナイトクラブ、ミュージアムにちょっと行ってみようかな。ここはもう全部住居だよね。いろんな人が住んでいます。ここは空いてる、空いてるところに引っ越せるはずなんですよ。ちょっと待ってね。こっちも。オアシスもちょっと見てみる。ラトルスネークジュース。ここもジム。ソーラーフレア、ラウンジ。フューチャーパスト、ミュージアム。ここにしようかな。美術館じゃなくてミュージアムにしようかな。そうだね。ちょっとミュージアム。行きましょう。ここにお出かけ。さてとここどんなところでしょうか。ちょっと待って、中を二人を動かす前に中を見せていただこう。船、まあいろんな彫像を飾っている感じだね、うん、入ってきちゃったな。自由にやらせようか。これ絵を描くことできるね。ここで。ちょっと待って。ちょっと待って。一人で見るな。一緒に見ろ。今レベッカも多分来ると。なるほどね。うん。ちょっとなんだろう、おしゃれ。てか人いねえなここ。どっから水飛んできたんのそれ。どう、いきなりしちゃう。もうちょっと待って。交際を申し込むから先だな。うん、惹かれていることをまず打ち明けてからにしよう。レベッカ、前から君のことが好きなんだ。知ってるわよそんな。ちょっと待って。ポーマ、ヴィンカーパ、セグルナ。全部ビフナ。セグルナ。シビメルキーブ。モーラ。もうここまで上がってたらいけるでしょ。レベッカのメモリー。なぜかわかりませんけれど。エドワードはどうしようもなくレベッカに惹かれていて、その姿を見るだけでも胸が高まってしまうんです。確かに確かに。よし、じゃあ交際を申し込もうか。大丈夫かな。レベッカ頼む、僕と付き合ってくれないか。ザンボ、やったジャプサ、オッケーでしょこれ。オッケーでしょ。ああ、記念の写真撮った。この記念の写真見れないのかな、撮れてないのかな。これは撮れてるわけじゃん。すごいエッチな写真ばっかり撮れてる。
これあれだ、これを写真、模写したという感じだね、うん。これ、今日のサムネに使おうと思って、事前に撮ってたやつ、ここに映っちゃった。うん、すごいでしょ。すごい、可愛い顔したから、これ撮った。というわけで、ね、レベッカはエドワードのガールフレンドになったよ。あれ、ちょっと待って、ジェイコブジェイコブなんで、ああ、なんだ。ガブリエラが、ガブリエラと友達なんです、レベッカ。あれ、なんでジェイコブ、ガブリエラに連れてきてもらったのかな。じゃあ、レベッカの友達じゃねえわ。マチルダの友達だわ、ガブリエラは。なんで？てか、すげえ人来てたな。いつの間にか。なるほどね。まあ、だからこれ、あれだね、なんか、どんどん人来るんだね、ここにね。まだ上はいないな。てか、ジェイコブがいるから。レベッカやりづらいんじゃないのかな。大丈夫かな。というわけで。ちょっと待ってね。シムのプロフィールはさ。ガールフレンド。デートを独占、それとも関係を築く。この後もこのまま頑張っていくと、その言ってみたら結婚を申し込むみたいな段階まで、まあいけるよねというところでしょうね、うん。ちょっとジェイクがいるからやりづれえな。ちょっと上に上に連れ出してみたら、この絵を、ところに連れてきちゃったらいいんじゃない。ちょっと待って、プロポーズ、もう不滅の愛をとりあえず宣言しよう。君のことを愛し続けるレベッカ。なんか手に持ってるな。何持ってんの。本を持っているな。なんで本を持ってる。これ何なの。ただのあれかな、アクション用のオブジェクトかな。おお、優しくなってるみたいな。こんな選択肢初めて出てきたな。なになになに、ちょっとアップで見せてくれ、アップで見せてくれ。どこを見てるんだろうこれ場所がちょっとやりづれえなこれごめん、やりづれえな。中行こうこれを一緒に見ようよ。カメラが寄れない。レベッカこっちだよ。家があるんだ。レベッカ一人で喋ってるけど。あ、来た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 。ちょっとここもなんかやりづらい気がするんだけど。ちょっと待ってね。二人のイチャイチャぶりをこうアップで見せたいから、みんな。超誘惑的になったじゃない。どう、この絵。手にキスしちゃう。唇にキスする前に。レベッカ。ナルファ。ファズー、ウィフトネフィ。君音楽好きだろ。ルーニース、ギャルシー。実はこの絵を描いたんだ。シビチョビーナ、なんか喜んでくれてるな。サパグニアヘスフリップゾビヴァボーアッシカフラッシュ。ロモニムツあるんだけど、
持ってくの手伝ってもらえない？でもなんかね、こう伝えたいものをこういう風にね、何かね、こう絵にして表してるんだよね。何か多分これに関係する話を、まあ、してるらしいの。手にキスしろよ、エドワード。なんだお前隠して。ちょっと待って、あれなんか可愛い顔してんな。何みたいな顔してる。これちょっと写真撮っちゃう。ちょっと何よ、もうちょっといいアングルで、この絵をバックに。あ、いいじゃない、これサムネにいいんじゃないの。いいね。あららららら、喜んでる。あ、レベッカも誘惑的になっちゃった。じゃあ誘惑的になる。いい感じだ、いい感じだよ。ほほほほ。じゃあいよいよ、ちょっと待て。あ、順を追っていくか、順を追っていくか。頬にキスします。いきなり口にチュッてやってくる。まずほっぺにチュッてやってくれました。バヒラ・イミビ・レナーグ・カブラ。おお、ほほほ。あれ、ちょっとレベッカがバラくれた。これは嬉しいね、ど。いやー、嬉しいな、これは。いや、じゃあもうこれはもう来てるよ。これはなんか来た。あ、ちょっと待って。あ、いや、ちょっと嘘勝手にやっちゃった。勝手にやっちゃった。二人が盛り上がって勝手にやっちゃった。いや、いいことですよ、いいことですよ、うん、いいことなんです。ちょっとでも、あ、でもファーストキスではないんだ、今のは。これは、あ、メモリーなのかな、メモリーなのかな。うん、じゃあここでいよいよファーストキスしてるけど、言いましたけど、結構濃密なやつしたけどな。うん、あらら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 、ここセクシーなやりとり、セクシーなやりとりです。もうエドはもうレベッカにメロメロだ。ファーストキスどうすんの、ファーストキスどうすんの。おしゃぶりするなって、ちょっと待って、あれ、今のあの投げキスがファーストキスってことなの？違うよね。これ、ちょっと待って、うまくアングルで撮りたい、うまいアングルで撮りたいよ。これ消せないんかな。あ、消せる。あらららららら、さっきあんなに濃いやつやったのに、なんか初めてみたいな。可愛らしい二人。いや、いいじゃないの、いいじゃないの。いや、いい関係ですよ。もうこんなにゲージ上がっちゃったよ。現在の関係のステータス、ソウルメイト。二人のシム、心は一つ。いいじゃないですか。キスしちゃう。我慢できないんだもんな。もうこれだ。あらららららら、ちょっとやばい。エロいキスするな、君ら。ちょっと何これ、情熱的なのがあるよ。大丈夫なの、映せる程度のやつにしてくれよ、頼むぞ。情熱的なのはどうなの。なんかちょっとアクション激しそうな気がするから、ちょっと引きで見てみようか。
情熱的にだけだ、うん、情熱的な、あーそういうやつあらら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 、ら離れたくないって、いやちょっと、あ、何どうした、もう終わりか、もしかしてこれで終わりでいいのか、エド、ちょっと待って、泊まりに誘ってだと、エド、行けよ、泊まりに誘えよ、帰っちゃったかな、ね、黙っててくれてる、レベッカ、今日うちに泊まらないか、エミリーとかいるけどエミリーいるけどどうだろう、今夜うちに泊まりに来ないか、二人とも超誘惑的、もうこれはことが起きるんじゃないだろうか一緒に家に帰るっていう選択肢はないの？アクション。ないのかな？これはもう。帰るっていう選択をしたらいいのかな。もうレベッカ疲れてんじゃないの、家に帰るでいいのかな、うん、一緒に帰ろう、うん、あれレベッカは上に行っちゃったけどそんなとこに座って本読んでちゃダメよ、宿題やってるなこの子、渡辺オリバー君。走って帰っちゃった。レベッカは置いてきていいのかな。レベッカどこ行った。泊まりに来る約束はしてるから多分家には来てくれるんじゃないかなと思ってるけど。呼ばなきゃダメかな、そうだね、一人で帰ってきちゃってるな一人で帰ってきちゃうんだけど、今いる場所で遊ぼうと誘えばいいのかな、一人で帰っちゃうのでひどいわ、エド もうチュッチュッチュしたいんだもん、もう、うん、愛し合う二人はもう好きあらばチュッチュしちゃうんだから大丈夫かな、エミリーにバレてないかな、これバレてないかどうか見よう、バレてない、ギリギリ視界から外れている、ちょっと待って、エミリー側から見てみよう、エミリーちゃんはお兄ちゃんがお隣のお姉さんと、お隣のおっぱいおっきなお姉さんとチュッチュしていることは気づかないそんなことよりテレビに夢中だやらしいなよし、じゃあそうだな、泊まりにここで誘う、さっきも言ったけどどうだろうレベッカ、今日帰ろうと思えばいつでも帰れるだろう、隣なんだし、もちろん泊まるわ、もう1分1秒でもハマりたくない、なんかあった、これ愛情を表現する、どんなことするの、愛情を表現するって。
Bless him, eh? Bliss, poor. お、こんなに愛してるんだ、君を。レベッカでも疲れてるな、ずいぶん。ちょっとこれ、もしかしたらエイド、早めにことを起こさないと、これをまた寝られる。また、あの時みたいに寝られてしまうぞ。お腹空いているんだが、どうしようかな。そんなこと言ってられないのかな。レベカもエドの部屋で寝ようとしているぞ。ほら、もう疲れてるな、疲れてる。とりあえずここに移動しようか。もう悪そうな顔してる。やる気満々の顔してるんだよな、エドは。あらら、やっぱ寝ちゃうよ。ちょっと寝かしといてあげたらどうだ。少し体力回復するからね、寝かしとくと。ここに座る。レベッカの寝顔でも見てたらどうだ。さらなる選択肢。シムのプロフィール。これあれなんだね、時間が経つとどんどんこう、この緑色のやつが減ってって、まあ、なくなっちゃうと。まだなくならないようにいろんなメモリーを作ってやっていかないと、結局はこう疎遠になっていってしまうということらしい。そうだ、ちょっと寝てる、レベカが寝てる間にご飯でも、エドは作ろうか。壊れてるし。シューリス、うん、気温差が上がった。これ終わったらモップがけ。何をしようとしてたんだ。ちょっと待って。これは？これしまって一回。これは？フルーツヨーグルト。これもちょっと片付けていった。グルメ料理を作る。アスパラガスの生ハム巻き、これ作ろう。これをファミリーサイズ。あー、でもエミリーちゃんもご飯自分で食べてる感じするね。あれ、ここも濡れてんの。ご飯食べたら、このね、グルメ料理ってやつをどんどん作っていかないと、こうグルメ料理のスキルは上がんない。料理のスキルはもう10なんだけどね、なんかちょっともうちょっといい料理、うん、まあ日常で作る料理じゃなくて、ちょっと頑張った時の料理よ。ちょっと待て、あ、いいか、うん、いや、エミリーちゃんにちょっとやってもらおう。これエミリーちゃんごめん、しまって、うん、ごめんな、なんか遊んでた。あれ？起きてるじゃないか。じゃあちょっとなんか一人だけ食べてあれだな。イチャつくみたいのある。愛の言葉をささやく。あらららららら、もう寝ちゃう。中だけしてまた寝ちゃう。あ、ガチ寝のやつだ。ちょっと待って。ちょっと待って、レベッカがガチで寝始めたぞ。エド、
とりあえずそれも食べちゃおう、うん、そんな右手に手持ったまま何もできないの。いいから食べろや。食べ終わったのかな。どこ行くんだあいつ。妹ちゃん、もうエミリー、もう寝なさい。もう1時だぞ、お前何してたんだ。けどどこ行った？2階に行ったのか。2階に行ったな。ちょっと寝てるとこ悪いけど起こしてみよう。お前は寝るな。待て待て、エド、待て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 、お前も寝るみたいなのはやめろ。そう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 、今日やらずにいつやるんだ。レベッカごめん、レベッカすげえセクシーな、あーちょっと着替えちゃった。そのままでよかったのにな。まずどうしよう。うふふなことをする。うふふなことをする。レベッカ、あのなんだ、あの君が欲しいんだ、レベッカ。あら、やる気だ。レベッカも立ち位置変わったな。ちょっと待ってね、ちょっと待ってね。あ、そんなセクシーな勝負下着持ってた。さっきでも着てたのと違うよね、レベッカ。大丈夫なのエミリーちゃん。大丈夫かな、静かにやらないとだよ、これ。結構近いところで寝てるよ。結構近いところで寝てるから、本当に気をつけてくれよ。本当に静かにこれやらないと、お兄ちゃんとレベッカさんは昨日何してたのってなるからね。気をつけてよ。ちょっと待って、キャンドルの準備、ロマンチックな演出、エドワード、これから初めてウフフなことをします。初めて、え、ちょっと待って、エド、初めてのウフフなのか。そっか、頑張れよ。ウフフ、ウフフ。あー、何をしてるんだろうね。まあ、ご想像にお任せしますよ。結構なんか、あ、ちょっと待って、掛け布団の動きがエロくね、これ。ちょっとバタバタバタってならないこれ。意外と やらしい動きするな、これ。ちょっとやめてよ。あ、どう、お、あ、フィニッシュ。このゲームなんなの。いや、面白いな。どうだったのかな、二人とも。あ、なになに、まだ寝てられなくなっちゃった。もうそりゃそう、そりゃそうだ。ああ、けどどこ行くんだろう。セクシーな下着持ってきちゃったね、今日は。レベッカもやっぱその気だったんだな、っていうのは分かった。エド、どこ行くの？トイレかな？トイレ別にここでしたらいいじゃない。ソファーになんで行くんだ？なんで下で居眠りするの？一緒に寝たらいいじゃない。レベッカは もしかしてあれじゃないの？レベッカはそうだな、やっぱり一線じゃ足りないってことじゃないの。あれ、下に行こうとしてるよ、そのまま。マッサージを申し出るってなんだ。ちょっと待って、一
回待ちなさい。マッサージするってどうする？マッサージするってどうする？始まっちゃう、もしかしてもう。あれ、キャンセルできない、もう。始めた二人もキャンセルできない、これ。あ、できませんでした。大丈夫かな？エミリーちゃん側から聞こえたりしないかな？聞こえてるな、これは。でも、熟睡してるから、エミリーちゃんは、あちょっと待って。あれ、ミリちゃん。大丈夫だな。別に大丈夫だな。びっくりした。お漏らしする夢見てるのかな、これ。大丈夫なのかな。寝たらどう、二人で。いや、プロポーズ早いよ。だって今日付き合おうって言ったばっかりだもん。左側がエドなんだ。なるほど。右側にレベッカと子作りを試みるだと早いだろ、まだプロポーズもしてないのに。座って喋ったらいいの、せめて。エドは寝るのか。エドは明日仕事です仕事だけども、そんなことよりもだな、うん、え、レベッカは、あ、やっぱり音楽嘘だろ。散々ベッドの上で踊った挙句、今度は音楽で踊るのか。待て、ちゃんとこっちからレベッカの踊りを見ててやる。あ、終わっちゃったもうレベッカも寝た方がいいんじゃないのかな。レベッカは明日仕事どうなんだろう。え、なになに、洗い物洗ってくれるの。いや、やっぱりねレベッカはレベッカでね、弟をね、養っているという。まあ、苦労もしてますから。こう、やっぱりお互い似たような境遇っていうところから、やっぱりあれなんだろうね。お互いのこう、お互いを思いやるというか。ノリノリだな、もう、や、待ちに待った今日だったんだな、きっと。もう、テンション上がって寝れないわと、私。本当はもう一戦したかったんだけど、エドも疲れてるから、もう今日は踊って我慢するいやー、というわけで皆さん、今日という一日ね、濃密な一日でしたね、だいぶね、レベッカと、エドがね、まあ無事に、交際することになりね、ファーストキス、ね、ファーストキスの前に濃厚なキスをしてからのファーストキスでしたけどファーストキスって何ぞやってなりますけどねね、その夜はね、お泊まりして、もうエミリーちゃんも寝てる隣でね、もう2000人渡ってね、ベッド上の戦いを繰り広げるということです。あ、自分でご飯作るんだ。もういつ嫁いでも大丈夫だな、レベッカあ、すごい、プロの技だな。いや、すごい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 、そんなテクニックで。これは、あ、素晴らしいマカロニチーズ。やっぱりいい奥さんだな、レベッカは。というわけで今日はここまで。それ食べるの？これ食べろ
せっかく作ったんだからこれ食べろ。まあいいか。今日はもうノリノリですみたいな感じで。というわけでじゃあ今回はここまで、ご視聴ありがとうございました。次回の放送もよろしければご視聴お願いいたします。お疲れ様でした。ごきげんさら。お疲れ様です。Just say hi.